さあ、これ浅すぎる墓穴というカード、まあ知らない方も多いと思うので画像出るかな。今頑張って貼り付けてくれてるので、もうしばらくお待ちください。はい、さあ早速トップにありますね。はい、さあダークリチャル、シャローグレイブは見えたんですが、他がどうか。まあ、これがレガシーでカードの墓地の順番を変えてはいけないという、そうですね、一つでもありますよね。墓地の一番上のクリーチャーを場に出すというカードなので、墓地の順番が変わってしまうとそれが入れ替わってしまうので、うん、さあ中野選手はマリガン、そして小島選手はキープですが、エンジンの指導例が見えますので、エルドラージ、ね、もうそうですね、エルドラージクリーチャーも見えるので、ただエルドラージは中野選手からするとかなりやりやすい相手じゃないかなと。1ターン目にエントゥームさえ打ってしまえばチャリス1音もどうでもいいんで、さあダークリチュアル、うん、ダイヤモンド瞳、ダイヤモンド、ボタスペタルと生も、これはいけそうか。さあ、ライオンの姫ダイヤモンド、さあ、いけそうというか、この流れは、水蓮の花びら、おっと、あ、この儀式、あー、あー、これは完璧ですね。手札が今、防御のチューターだったので、さあ、もうこれは、なんかこのターンは足りないか、うん、次のターンですかね。さあ、しかし、エルドラージオ、スタックで、あ、まだ浮いていた、浮いてる。おー、じゃあ、このターンもう。ちゃいますかね、これは。これは決まりますね、ほぼ、うん、そして好きなカードを探し出してきて、ここでシャローグレイブ、さあ残りマナは1マナ、そしてグリセルブランドが戦場に現れ、さあそして今ロータスペタル、スイレンの花びら込みで2マナ浮いているのかな。まあこのあと、21枚は引けるので、そうですね、まあ何かは引くでしょうと。さあまずは7枚もう、小島選手のデッキが判明する前にこれはゲーム決まってしまうでしょう、うん、そうですね、もう小島選手を見守るばかりといったこの様子。さあマナはあるのか、さあエントゥームを手前に持ってきているので、ダークリチュアルからもう1体クリーチャーを落として、それをシャローグレイブすればそれでも勝てますね。とりあえずダークリチュアルは大量にありそうですけど、マナに困ることはなさそうに見えますが、うん、ちょっとどうやってここから組み立てこうかなと思うんでしょうかね。いやすごいですね、これ1ターン目ですからね、うん、お願いしますって言ってこうあ、これはね相手に打ってるんですかね。はい、なるほど、はい、ここで小島選手はデッキを見せないためにこのタイミングで投了と。だけで攻めはあっという間にこの中野明憲選手が勝利しました。いやすごいですねこれ、今ワンマリガンでしたからね、うん、ワンマリガンでも余裕の1キル。さあそれか黒力戦はサイドインされてると思うので、何かしらの墓地対策、うん、さあチャリスはありますね。お、いいですね、チャリスアメジストと見えました。あとはクロックさえあればもう、うん、さあ中野選手は、まあ、今回もバッチリといった感じですが、これはマリガンですね。やっぱり対策の対策みたいなところを考えているんですかね。ちょっと手札見えませんでしたけど、土地がもしかしたらなかったペタルしかなかった気はします。生きているウィル、もしかするとメインかもしれないです。昨日カバレージでもバリバリ活躍してましたが、うん、そう、これをキープ、早い判断が。さあしかし、さあここで空の杯、小島選手妨害手段はかなり大量になったので、本当にクロックがあるかどうかですね、うん、
これは X2 ですかね。完全に封じに来ましたね。ミスの時よりこちらの方が確実ということですね。そうですね、もう唱えさせない、うん、で中野選手としてはもうこうなると手札から素ででかいクリーチャーを出すプランしかなさそうですが、小島選手はその前にダメージソースが用意できるか。だったちょっと小島選手もしかすると、失念していたかもしれませんね。今アメジスト出そうとしてたので、うん、あのチャイリス2でそれが消えてしまうというのが、うん、チャリスは割れないと思うので、おそらくはもう手札からそのままデカブツを出すプラン、うん、レイクオブザデッドというすごい土地があるので、あれさえあれば、お、引きました。すごいの来ましたね。生まれたバックヤックぐらいですかね、ここからです。そうですね。でもこれだけのために取るとね、かかせない。さあ、ただ小島選手もダメージクロックが用意できないと苦しいですね。ズレをね、完全に封じてはいるんですが、さあ、これで2マナ出して、さあ、すごい出てきちゃった。まさかこのクリジャーを普通にキャストして、うん、普通に出てきましたね。さあ、もう呪文は唱えられないかもしれませんが、もうグリセルブランドは77飛行スピリットリンクなので、レイクオブザデッドは場に出た時に沼を生贄に捧げなければいけないんですけど、その代わりにタップで沼を生贄に捧げると黒黒黒黒が出るという結構極悪な土地です。なのでサイドボード後は墓地対策をしてきた相手に対して、こういう、厳かなモノリスなども入れて、マナ加速から普通に墓地を経由せずにクリーチャーをプレイすることができるようになります。レイクオブザデッドの画像出ますかね。あ、今ちょっと頑張ってます。ちょっともうしばらくお待ちください。ちょっとね、昔のカードなんでテキスト読んでもわからないかもしれませんが、さあ、小島選手ここでダメソース引いたんですが、よりによってエルドラージョミミックっていう、まあ、そもそもグリセルブランドと喧嘩して勝てるクリーチャーってエムラクールぐらいしかいないんで、これでなくても、あ、さあ、これですね、こちらがレイコブザデッド。これイタリア語ですかね、テラってなってる。ちょっと英語版が英語版がすいません。かっこいいですよね、イラストとかもね。まあ、イタリア語ですが、僕が知ってる限りの能力を読むと、あ、出ました、ありがとうございます。はい、バインダーの時に沼を生贄に捧げない限りレイクオブザデッドを生贄に捧げる、うん、でタップすると黒マナが出るんですけど、もう一つの能力で沼を生贄に捧げてタップすると黒黒黒黒が出る。あ、なるほど、失礼しました。ミミク魂の毒素だと指揮されないですね。ただ相手がグリセルブランド、そうですね、こいつとそうですね、レイクオブザデッドかっこいいんで僕も最近買いました。かっこいい、ただそれだけの理由で。またこういうデッキをちょっと MO で使おうかなと思ってて。さあ、中野選手はもうこうなってしまえば、あとはデカブツをひたすらに連打。さあ、グレイブタイタン、ショーのタイタンも出てきましたね。基本的に、まあ、黒タイタンと喧嘩してるクリーチャーもなかなかいないので、もう絶望的ですね。小島選手、ライフが9。さあ、ここで投了となりました。はい。さあ、ラウンド13は、グリセルストーム中野明憲選手が見事2本取って勝利しました。おめでとうございます。もう完勝でしたね。1本目は華麗な1ターンキルで、2本目は対戦相手が墓地活用してきても大丈夫なように、うん、墓地対策をしてきても大丈夫なようにレイクオブザデッドで勝利と。完全にプラン通りの勝利と感じですね。